僕が普段車で移動する時に使っている iPod クラシックがですね、最近ちょっと調子が悪いんですよ。なんか急に止まっちゃったりとか、操作をね受け付けなくなったりとかして挙動が怪しいんですよね。復元作業をしてみたんですよ。で元に戻ったんですけど、なんかこうちょっと調子が悪いんです。でね、次に使うとしたらどんなのがいいのかなと思って、僕この間 Twitter のお友達にアンケートを取ってみたんですよ。最近流行りのスマホから Bluetooth、 SD カードを直接カーオーディオにこう差し込むと、読書で、この3つでアンケートを取ってみたんですけど、なんかね本当にね人事だと思って好き勝手言いやがってね、あいつら。みんなは読書がいいと思ってるんですか？ Country road take me home heart heart you 闇迫る雲の上、いつも一話でタコご飯を作ります。はい。はい、タコご飯作ったことあるの？ない。まずタコをちょっと煮込んで、タコの出汁を取ります。でその出汁取ったら、その出汁取った醤油でお米を炊いてタコを戻して完成っていう風にします。まな板がないのでこれを使いますよ。これ、はい、生姜切るか。生姜いっぱい持ってきちゃったけど、量はお好みでいいので。好み。好きな料理、左手で持ってこう回せ、リンゴ剥くみたいに。そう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 。あ、はい。そっか、普段料理するの？たまに手伝いはしてる。あ、そう。得意料理とかあるの？ラーメン。ラーメンの何を調理するの？煮る。あ、煮る。なるほど。加熱調理ってやつね。生姜の大きさなんだけど、後からご飯に混ぜて食べるので、できるだけあんまり太くないように、細切りとかみじん切りとか。生姜はうん。多めでも。多めでも生姜好き？うん、まあ、嫌いではない。嫌いではない。じゃあちょっと多いぐらいでもいいかな。ソックってあんまり喋んないの？いや、結構喋る。結構分かった。俺と喋ることがないだけね。はい。じゃああれか、俺がずっと喋ってないといけない。悲しきピエロだな。どうかな。いいんじゃない？そんなもんで。はい。タコを切りますか。塩で揉んで水洗いして下処理してきたものですね。はい。タコ好き？タコ好き。そのまま食えるぐらい好き？キュウリと同じくらい好き。キュウリと同じぐらい好き？キュウリ結構夜とか生で食べてる。キュウリ夜とか生で食うの？どういうことですか？夜中って深夜？寝る前。あ、寝る前ね。なんかみんなが寝た後食ってんのかと思う。ポリポリポリ。タコの大きさはあんまり小さくてもね歯ごたえなくなっちゃうし、かといってあんまり大きいとね顎壊れちゃうので、1.5センチとか 1.5センチ、1.5センチ角ぐらいに。いいタコだね。今まで食べてきたタコの中でも結構でかい。今何年生だっけ？中学1年生。中学1年生。中学1年生の調理実習は何を実習するんですか？牛丼。牛丼？俺小学校とか中学校の頃の家庭科の調理実習ってゆで卵とかなんかカレーとかだったよ。牛丼ってどっから作り始めるの？醤油とか、なんかいろんな調味料で煮込む。玉ねぎも入れて。玉ねぎも入れて。お米はお米で炊いて。お米は食べてない。具だけ。牛丼の具を。牛皿的なね。お米は炊かせてくれなかったの？学校では。炊かせてくれなかった。そっか。じゃあなんかせっかくね牛丼の種作ったのにご飯ないとちょっとあれだよね。ご飯が欲しくなった。喜びの半分以下だよ。しょっぱかった。しょっぱいんだ。今日はですね、僕はほとんどねカメラマンですよ。はい。ちょっと料理したいかな。はい。料理したいけどでも蘇くんが料理頑張ってるから僕は今日はカメラマンで。はい。あとね、おっさんが一生懸命なんか一人で面白いこと言おうと思って頑張ってるのよりは、若い男が料理をしている方が絵になるでしょ。だいぶまな板の上がカオスだね。めっちゃ弟さん映り込んでるけど大丈夫？今宵映ってるってよ。俺？いいよ。いい。いい感じだね。いいことにしましょう。はい。じゃあですね、タコと生姜をこれに入れてください。これまな板なの？簡易的な何まな板って言うんだっけこれ？まな板なんだよ。板じゃねえけどまな板なんだよ。まな板シート。それまな板シート。
次はさらに味を足していきます。醤油が大さじ2で、みりんとお酒が大さじ1ぐらい。はい、米1合に対してこの量です。はい、醤油バーン、お酒バーン、盛り盛り盛り。よし。でね、これにちょっと水足して煮込んでいきましょう。まあ煮込むっつってもガツガツ煮込んじゃうとね、シーフードだから美味しくなくなっちゃうから、まあ適度に。よいしょ。はい。じゃあカメラ変わる？はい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 。煮汁は後でお米を炊く時に使うので、あんまりお水足しちゃうと薄くなる。薄くなっちゃうし、それでお米を炊くととても悲しいことが起きると思うので、タコが隠れるか隠れないかぐらいまででいいと思います。慎重にね。本当に悲しいことが起こるからね。めっちゃ慎重だね。ガスバーナー使ったことある？ない。ない。何これ？これはガスストーブといって OD 缶っていう缶につなげて火を起こすための機械でございますね。4つの羽を展開しましょうか。ちゃんと爪があるので爪に引っかかるように。そうそうそう、4つ全部ね。はいはいはい。展開しました。はい。そしたら次はですね、ガスが漏れないように時計回りに締め込む。はい。閉まった。よし。OK。そしたらつなげます。はいはい。閉まった。はい。そんなもんでいいんじゃない？はい。はい、いいと思います。これをどっかこう平らな場所を探して設置します。平らな場所。はい。斜めのところで火を起こしちゃうとね、後でまた悲しいことが起きるので。お、ついてるね。来いよー。味見してちょうだい。いらっしゃいませ。いい香り。いただきます。美味しい。タコはどう？タコもいい弾力あるし、スープもしょっぱすぎないでいい。ですって。なんかもう一個食いたそうな顔してるけど。おかわり。タコの身だけをこれに移そうか。箸でできる？大丈夫？スプーンの方がいい？いますよ。あ、できる。はい。あ、舐めんなよってことね。箸でタコぐらい移動できらってことね。そういうこと。そういうことだね。はい。あったかい。いい感じの味なんだけど、うんうん、生姜が強めな気がする。なるほど。米これで炊いたらちょうどよくなったりする。しそ。はい。お米を入れていきましょう。はいはい。はい。タコご飯作り始めてからもう30分経ってるよ。時は早い。時は早いっていうのもあるし、なんか僕らがすごい遅い。これを、あ、これちょっと水多くね？捨てるわけにいかないから。じゃんけんしようよ。どっちが飲むか決めようよ。最初はグーね。うん。一回勝負ね。うん。負けた方が飲むんだよ。オッケ負けた方が勝った方がいいっていうまでこれを飲むんだよ。いい？ー。オッケー。よし、いいよ。はい、いきます。最初はグー、じゃんけんぽん。い。飲めよ。どう？美味しい？美味しい。お、一見で俺大事なこと忘れてた。何？ネギ切らなきゃ。ああ、ネギ。ネギ切ろうぜ、ネギ。これ。はい。ネギを、まな板で切ります。ネギはあれです。みじん切り。ネギはうん。みじん切りが定番。定番ですね。この日のために昨日めちゃくちゃ勉強したんで。何の勉強？タコの？タコじゃない。普通に宿題。あ、そういうこと。あ、今日宿題をしないでタコご飯が作れるように昨日勉強をやっちゃったってことね。あ、そりゃあプレッシャーだな。俺はそんな頑張って勉強したのにタコご飯が適当だといけないよ。あ、いいんじゃない？いい感じいい感じ。はい。はい。風。おお、すごい良くない？これ。タコをご飯にのせ、ネギをのせてタコご飯の完成です。やったー。よし。いただきます。はい、どうぞ。いい出来だね、これ。どうだ。タコの食感がすごい噛み応えがある。あ、そう。味がうん。しっかりついてて、うん。美味しいです。ああ、よかった。食べる。食べてください。
タコがコリコリしてて米もふわふわです。美味しいですか？はい。よかったです。タコちょっと冷えちゃったんだよ。冷たいよね。米が進む。なるほど。うまい。うまいですか？喜んでいただけて何よりです。いただきます。召し上がれ。うん。冷たい。冷たい。もう冷えてる。さすがに冬の外は寒いんだな。でも味はとってもいいね。強いかなと思ってた生姜の風味もこうご飯によく馴染んで、生姜の香りを感じられるぐらいになって落ち着いてるし、タコの歯ごたえもすごくいいね。うん。大成功。大成功なのかなこれは。美味しいねこれね。うまいうまい。ぜひ皆さんもタコご飯すごく簡単で風味を感じられて美味しいのでぜひ作って